ありがとう11周年。皆さんこんばんは。 FM924 AM1422 ラジオ日本とギフちゃんがお届けするアイリス芹沢優の芹沢ワールド with you が始まりました。さあこれがね、あの世に流れている頃にはね、アイリスちゃんの、イレブンスアニバーサリーライブハートジャックが無事終了していると思うんですけど、来てくれた皆さんありがとうございました。どうも。はい、まあやっぱ10周年の時は本当にみんな解散が発表されるんじゃないかっていうね、ざわざわがあったじゃないですか。で結局その次のねツアーが発表されて、あ、アイリス解散しないのかよかったってなったと思うんですけど、まあ、今回は来年の劇場版がすでにねもうお知らせされてるんで、まあ、解散はないだろうと思ったと思うんですけれども、解散はありません、安心してください。そうでもやっぱ周年ライブってやっぱもう私たち30前後アイドルユニットなんで結構あれじゃないですか、ピリつきません？皆さんもしかしたらそろそろ宣告されるかもしれないみたいな、終わるのかもしれないと思ったと思うんですけど、まあね、まあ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 来年劇場版もありますし、アイリスちゃんね、なんか最年長がなんかまだ全然すごい元気なので、これからもまだまだ頑張っていこうと思います。12年目のアイドルもどうぞよろしくお願いします。まあそれの感想とかはね、まあもう、もちろんまだ来てないので、そう、あの多分まあ来週ぐらいかな、何週間か後にメールも読みたいと思うんで、皆さんメール送ってきてください。はい、そしてまああとは私もねツアー中で福岡の感想メールとかが来てたのかな、まあ、今日読めたらなと思います。はい、まあ、そんな感じで今日はねいっぱいメール読みたいなと思うので行っちゃいましょう。ということで今日もあなたをセリザワールドにうまうまうましたいと思います。アイリス芹沢優の芹沢ワールド with you、 ラジオ日本ギフチャンでお送りしています。それでは今日の1曲目をお聴きください。これリクエスト来ておりました。セナピワンからいただきました。ゆうちゃんの誕生日である12月3日は、記述手品の日らしいです。そして手品といえばこの曲だと思いリクエストを送らせていただきました。いや、まあ誕生日はまだ先なんですけど、そのこの前の11周年ライブでむちゃくちゃ久しぶりに歌ったんですよ。でね、なんか結構その曲中の演出も結構凝ってたの今回は、っていうのもあって、多分きっと今回のライブの中では印象的な曲だったんじゃないかなって思うのと、なんかその歌詞とかをね確認、まあ覚えなきゃいけないから確認してて、あ、すごいいい曲だなと思って、あと最後サビのさ畳みかけがなんかちょっと切なくエモくなる、なんかあれこの曲こんないい曲だったっけってなって、自分的にもあいいじゃんって思ったので、こちらをですねかけたいと思います。それでは聴いてください。アイリスでファンタスティックイリュージョン。アイリス芹沢優の芹沢ワールド with you。 ここで AMG インフォマーシャルのお時間です。なるせもかさん、よろしくお願いします。ここで芹沢優さんの母校アミューズメントメディア総合学院からお知らせです。声優になりたい、夢を夢で終わらせたくない、そんなあなたに伝えたいことがあります。アミューズメントメディア総合学院では毎月来校型とオンライン型のオープンキャンパスを開催しています。ぜひあなたも参加してみませんか。体験説明会の開催日やゲスト声優の情報はホームページをご覧ください。夢を夢で終わらせない、アミューズメントメディア総合学院ホームページは AMG 声優で検索。今回のインフォマーシャル担当はアミューズメントメディア総合学院声優学科、年中無休のハッピーガール、なるせもかでした。私も年中元気にしてほしいです。なるせもかさん、ありがとうございました。アイリスの芹沢優がお送りしてきた芹沢ワールド with you 第544回目の放送もついにエンディングです。さあということでね、ステッカー今日も選んでいきますよ。テレリリリリーン、ティアティアティアティリャン、おめんさんです。ありがとうございます。あ、お鍋のやつですね。
タラヤマロニーちゃん、いやわかる、私もねお鍋に入ってるマロニーちゃんめちゃくちゃ好きです。じゃあおめんさんには素敵ステッカーをお送りいたします。お楽しみに。はい、ということでゆうちゃんからのお知らせです。まずはアイリスちゃんのですね11周年ライブで初披露いたしましたホワイトリリカルキングダムも収録された24枚目の両 A 面シングルホワイトリリカルキングダム奇跡のフィラメントが来年の1月24日に発売されます。そしてアイリスちゃんの劇場版アニメアイリスザムービーフルエナジーの前売り券も発売中です。よろしくお願いいたします。はい、そして芹沢ゆうちゃんのお知らせはですね、現在ジャンコーパイオーフィートモツ発売中です。はい、 MF ゴーストのオープニングテーマとなっております。そしてリリーベもラストがですね12月10日札幌であります。これですねツアーの次の日なんですけれども、はい、そして4回目のソロツアー全国回っておりまして、残すところは12月9日の札幌と12月24日ツアーファイナル東京です。グッズはオンラインでも買えます。ぜひぜひツアーファイナル、ちょっと芹沢ゆうちゃんのライブ行ったことないよっていう人とか、まあジャンゴパイオいい曲だよなと思ってる方とかもたくさん来てほしいなと思っております。待ってるのでクリスマスイブ一緒に過ごしましょう。そして、センチメンタリズムも配信中です。よかったら聞いてください。ということで、その他詳しい情報はアイリスのオフィシャルホームページと X インスタ TikTok をチェック、この番組は皆さんからのメールをお待ちしています。ゆうちゃんが助かる曲のリクエスト、ゆうちゃんのミッドナイトカウンセリング、ゆうちゃんの音楽隊、ゆうちゃんの構ってる本は、ゆうと電話で話してみたいトークテーマと電話番号を忘れずに、非通知設定も解除しておいてください。そしてゆうちゃんって言うよねはゆうに言ってほしいトークテーマ、そしてゆうちゃんへラビットレター、次回のテーマはサンタクロースのゆうちゃんへです。普通のお便りも送ってきてください。アドレスは irisyou@jorf.co.jp irisyou@jorf.co.jp です。さらには番組専用の X もありますチェケラ、さらにさらに番組の YouTube もチェケラ、詳しくは番組のホームページを私のお誕生日を楽しみにしながら覗き込んでね。ということで FM924 AM1422 ラジオ日本とギフちゃんがお送りしたアイリス芹沢優の芹沢ワールド with you、 お別れの時間となってしまいました。いつでもみんなを I love you ちゃん、来週もよろしく。今日の一言、28歳の芹沢優ちゃんから29歳の芹沢優ちゃんへ、誕生日プレゼントは素敵なディナーを食べたいです。は？誰か連れてってくれないかな。